早いけど来ちゃいます。今7時。暗くなるとなんかちょっとどうかなって感じですかね。当たるんですけどね。これ小ヤマメだな。来た。お、小ヤマメでもない。まあまあまあ。いいんじゃない。おおおおお、あんま暴れない。そんな大きくないけど暴れるね。まあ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 って感じ。ほら、こんな丸々とねでしょう。茶色いね。雨が降ってきたよ。雪雨かな。また小山。お、油っぱや。油っぱが珍しいみたいな。初めて。なかなかかかんないやつはちっちゃいんだな。早いな。でもこんなサイズのかなっていうかな。ああ。なんだろう。粘りが。わかんない。小山もかな。